Hey, everybody. Client's freaking out. Oh, probably should have grabbed a drink before I hit the record button, but whatever. What have we got here? Roving jellies. And salty crabs are everywhere. So, roving jellies. Oh yeah, because the broodmother one I took out in a... Yes? Broodmothers everywhere. Vital chain. Found a new sword for fucking Klein. これで決める。回復するね。
最高だ。ダメ、ウケるぞ。てせて行くぞ。今よ。いいぞ。
have to head back. Those are the monsters that I have a fucking kill quest for never respawn. Don't want to head back yet. Good job. I still got my boom poke back. There, gosh, you glitched out, little bitch. God damn, how many more fucking crabs do I have to... 9 more. Did I actually grab this chest? Bust shell, Desperado coat. これで決める。
I need like one more, don't I? What's my... I'm almost maxed out on one-handed swords here. Traveling caravan. I just need one more crab. God damn it. Ikuzo! Why won't you spawn? Ikuzo! Ikuzo!
to die. Who wants to die? Krabby wants to die. Okay, while we're here, let's just run down this pathway over yonder just to see what's down here. Who knows, there might be a mid-boss or a... something. I don't know. Or it's a dead end because the map is weird? Okay then. Hey everybody, let's divert from what we're doing so we can talk about a useless NPC's quest. But then again, I gotta go get more quests for the new areas. これで今日ここに集まる人は全員かな？では、これよりプレミアちゃんのクエストについての報告会議を行います。よっ、待ってました。へえ、なんかすっごい様になってる。アークソフィアでボス攻略会議を取り仕切っていた時のアスナさんを思い起こしますね。ママかっこいいです。まったく、アスナで遊びすぎよみんな。さて、プレミアちゃんのクエスト情報なんだけど、みんないくつか手に入ったのよね。はいはい、僕の見つけた情報はね、祈りの神殿って場所。なんでも女神が祈りを捧げていたとされる神殿が大陸のどこかにあるんだって。へー、女神の話が出てきたんだ。祈りっていうのもプレミアちゃんに関係ありそうだし、神殿について調べていけばクエストにたどり着けるかも。確かに可能性は高いな。私たちは古い国の地図を発見しました。って言っても地図のアイテムとかじゃないのよね。村の宿屋に何気なしに貼ってあったんです。持ち出すことができなかったのでメモしてきました。リズさんが「もうズガレだ、休みだい」って言い出さなければ見つかりませんでした。こら、そういう余計な情報はいらないわよ。リズ、ナイス休憩。あんたバカにしてんでしょ。でもこれで聖石を祀っている場所のヒントにつながるんじゃないかな。今の話、私とアスナが調べた話と合わせれば目的地に結びつくかも。 Can I finally go into those dungeons? どういうことだ？私とシノノンとで NPC 相手に女神とか聖石の話を聞いて回ったの。Ah, the fucking typos. They're humorous. Sinanon. 大昔、この大陸では聖石が力の象徴とされて奪い合いが起きていたらしいわ。ゲームの設定とはいえ、女神が人のためにもたらしたものなのに、なんか悲しいよね。だから、あの手この手で聖石を隠したんですって。それで聖石のある場所が洞窟の中だったりするのか。その隠し場所の一つとされる情報を手に入れてきたってわけ。リズたちが見つけてくれた昔の地図と照らし合わせれば大まかな場所がわかるかも。闇雲にクエストを探すよりはるかに効率が良さそうだな。それにしてもプレミアさんのクエストはどんどん話の規模が広がっていきますね。We still have to worry about random cracked out digital drug fiend. すごいな、プレミアちゃん。なんたって女神様ですもんね。それにしても、
もともとはどんな性格をしていたのかしらね。おおほほ、女神様とお呼びなさいとかですかね。あんた、それは女王様でしょうが。元の性格はわからないけど、最近のプレミアちゃんって出会った時とは雰囲気が違うよね。We may not know what she's meant to be like, but she's grown leaps and bounds. Grown in... なんていうのかな、温かい感じがする。わかるな、その例え。表情が豊かになったというか、元気が出てきたというか。確かに俺もそう思うことがあるよ。じゃあもっと元気になってもらうためにもクエストを進めてあげなきゃね。だな。みんなで集めたヒントをもとに攻略を進めてみるよ。We're gonna be able to just go see if the teleporter works? You're not going to give me it. Never mind. Huh, I guess I missed out on that one scene where Asuna was depressed. Why do I have to go places on my fucking own?10 evil trees in the lake way. Kill 4 cursed trees. Kill 10 herd buffalo. 8 swell hand crabs. These are all in the same fucking path. Here's some eyes. Insane barren bow.More salty crabs. There's a lot of kill. That's a lot of kill quests for one zone. Left first is Shushu Park. Asuna at. Alright, she's around Market Owl. So what can you transform? The Lightning Locust. Can be turned into the Discord Sower.Missing out on bestial pelts. Yeah, this was the stuff of the fractal mail. So I was like, hey, let's try the fractal mail out, see what the fractal mail can do. Oh, wow.
って言ったわ。うまくいったわ。うまくいったわ。うまくいったわ。ありがとね。Well, Ballsy. Where is Ballsy? He's over by the teleport gate. Celestial Blaze 1,000 times. Shit. Club attacks like Power Strike. So that'd basically be my one, attacker skill fusion. Huh? Up into so what the hell's up with Brutal Strike? Blow. Oh, that's the ultimate attack, huh? Healing Garden. So what do katanas do? Single attack bleed. So that's the AoE attack. So, I wonder if are the masteries
there an AoE one of these? I basically just went for the EXP gain one. Oh wait, SP regen? Might be a nice battle skill. Okay, so there's the AoE, so, but we need 150. Might as well wait until I completely master she's got a thing? Yo, Filia! あ、キリト、ねえ聞いて聞いて、実はね、すっごいお宝が手に入るかもしれないクエストを見つけちゃったんだ。それ前も同じようなことを言って、結局紫大根が5本だけってことがあったような。あ、あれは失敗。でも今度は本当に正真正銘のお宝。聞いて驚いて。ターゲットの名前はズバリエンペラーソード。エンペラーソード。それでね、みんなを誘って取りに行こうかなって思っていたところなんだけど、どう？じゃあ早速みんなに連絡しよう。俺がメッセージを飛ばせよ。あ、乗ってきたね。やっぱり剣って聞いちゃうとな。というわけで、すごい剣が手に入るかもしれないの。へえ、エンペラーソードか。そんなクエストの情報、今まで聞いたことないよね。こりゃレア中のレア武器なんじゃねえか。もし本当に武器が手に入るなら、序盤としてはかなり希少なものだろうな。あんたが黙っていないわけだ。レアって言葉と剣って言葉には弱いものね。そういうリズだって興味は惹かれるだろ。ふふん、まあね、鍛冶屋としてレア武器は気になっちゃうわ。それでどんなクエストなんですか？クエスト NPC によると、300年以上前、剣豪として名を馳せたブレグスっていう王様がいたんだって。その国は代々受け継がれて今も存在するんだけど、数ヶ月前に国の象徴である王家の紋章が何者かによって持ち去られちゃったらしいの。それで見事紋章を取り戻した者には何でも褒美を授けてくれるみたい。エンペラーソードっていうのはどこに絡んでるんだ？剣豪と言われていたブレグスの愛用の剣がエンペラーソードなんだって。つまり王家の紋章を見つけることができれば、褒美としてエンペラーソードをもらえるかもしれないと。紋章を探し出すクエストか。きっと簡単には手に入らないんだろうな。でもよくこんなクエストを見つけたわね。普通の人には発見できないと思うよ。かなり特殊な場所で見つけたからね。お、さすがはトレジャーハンターだな。
どこで見つけたの？とあるダンジョンでね、お宝がないかなって目を光らせて探索していたの。うんうん。そうしたら突然床が抜け落ちて、落っこちた先に NPC が立っていたんだ。ふん、え？それって結局落とし穴にかかっただけじゃねえか。目を光らせていたんじゃないのかよ。結果オーライって言うでしょ。とにかくあれを見つけるのは至難の技だよ。うん。トレジャーハンターもトラップには弱いってことか。弱くなんてないよ。見えないところにいる NPC を見つけるのは確かに簡単なことではないですからね。皆さんの言う通り、希少なクエストである可能性は極めて高いと思います。まあそういうわけでさ、このクエストを進めていこうと思うんだ。もしかしたらサーバーに一つしかないユニークアイテムの入手クエかもしれないしな。しょうがないわね。いいわ、付き合ってあげる。その代わり私も欲しいものがあるときは手を貸してよね。どうやらみんなやる気満々みたいね。鍛冶屋として意地でもレア武器をこの目で確かめてやるわ。私も手伝うよ。ありがとうみんな。よし、トレジャーハンターの意地にかけて必ず手に入れてみせるよ。それじゃあエンペラーソード目指してみんなで頑張ろう。Philia uses daggers. If anything, too many people in the party use fucking... Too many people in the party use swords. Hey, Argo. Yo, Argo. Ah! びっくりさせるな! よくわかんないけど、ごめん。それで何してるんだ？わかんないのか？前を見てみろ。前？ああ、ユイとワン吉じゃないか。もしかしてユイを尾行しているのか？違う、一緒に散歩しているんだ。こんなに距離を空けて歩いているのに散歩しているなんてわかるわけないだろう。気がつきませんでした。散歩中らしいな。はい、アルゴさんとワンキツと一緒に。あれだけ離れていたら一緒って言わないだろう。このクエストをやることでもしかしたらと思ったけど、犬が苦手なのはなかなか治らないな。やつらと分かり合うのは生涯かけても無理そうだ。ワン吉、一緒にかけっこしますよ。ユイちゃん、本当によく面倒を見てくれているな。それだけワン吉に愛情を注いでいるんだよ。きっとアルゴにもすごく感謝していると思うぜ。俺だってアルゴがクエストを続けてくれて嬉しかったし。なんだよ急に。別に、本当に思っていることを言っただけだよ。おっと、クエストログが更新されたみたいだ。おい、ユイ、餌の時間だってさ。はーい、わかりました。しかし、こうして面倒を見てもらっているが、クエストの先が全然見えないな。確かクエスト名は迷い犬の保護だったっけ。保護ということならもう十分果たしている気もするけど、もしかしたらこのままゲーム内で一生育てるっていうテイムの派生仕様だったりして。恐ろしいことを言うなよな。でも文句は言いつつ、散歩にだってついてきてくれているじゃないか。それは俺っちが犬っころのそばにいないとクエストが進行しない可能性だってあるわけで。ん？またイベント発生だ。
あの犬からもう腹が空いたのか。どうした。いや、このイベントが来ることは分かりきっていたことなんだけどな。保護は無事に達成できたみたいだ。それってもしかして犬っころを森に返す、その時が来たみたいだ。さて、この話をどうやってゆいちゃんに切り出したものかな。俺がやるよ。クエストをやりたいと言ったのは俺とゆいだからな。ゆい、ちょっと来てくれ。はーい、行きますよ、ワン吉。どうしましたか。実は今ワン吉のクエストが進行したんだ。本当ですか。ただそのワン吉とは別れなくちゃいけないんだよ。別れる。森に返す時が来たんだ。その犬はもともと人里に迷い込んだ犬なんだよ。けどもう一匹でも十分に生きていける時が来たんだ。ゆいちゃんが世話をしたからワン吉は森に帰ることができるんだよ。本当ですか。これでワン吉も元の場所で過ごすことができるんですね。よかったです。私ちゃんと面倒を見てあげることができましたよ。ああ、偉いぞゆい。ワン吉、故郷に帰れるんですよ。あの、お二人にお願いをしてもいいですか。なんだ、行ってみてくれ。私もワン吉を見送りに行きたいです。当然だ、ちゃんと連れて行くよ。ああ、問題ないぞ。それからですね、もう一つお願いがあるんですが。もちろん、いっぱい遊んでおいで。ここで待っているから。ありがとうございます。わっ、ご苦労さん。ゆいちゃん、辛そうだったな。そりゃな、ずっと面倒を見てきたんだ。はあ、いろんな意味できついクエストだな。クエストの目的地はここらみたいだな。この森がワン吉の帰る場所ですか。ユイ、ワン吉にお別れを言わないとですね。そうだな、ワン吉、この森で立派な犬になれよ。ワン吉、もう村に迷い込んで迷惑かけたりするなよな。ワン吉、寂しいですけどここでお別れなんです。これからもちゃんとお利口でいられますか。森には木の実とかたくさんありますけど食べ過ぎちゃダメですよ。ワン吉は食いしん坊なんですから。ワン吉、森で仲間と仲良く暮らすんですよ。ワン吉、私はワン吉と一緒に過ごすことができて本当に楽しかったです。ありがとうございます、ワン吉。それじゃあ、ワン吉、お別れです。元気でいてくださいね。さようなら、ワン吉。
言っちゃったな、ユイ。はい。ワン吉もきっとユイにありがとうって言っていたと思うよ。飼い主がユイちゃんで幸せだったな。私もワン吉に会えて幸せでした。さ、それじゃあ町に戻ろうか。はい。うん、クエストログが進行した知らせだ。そういえばワン吉を森に返したけど、クエストって終わってないよな。確かに。ちょっと調べてみるから待っててくれ。あ、やっぱりだ。まだワン吉のクエストが残ったままだぞ。残ったまま？まだ続きがあるんですか？みたいだな。なら、またワン吉と会えるかもしれないんですね。よかったな、ユイ。はい、ワン吉、また会いましょうね。ユイちゃん、元気になったな。そういうアルゴも嬉しそうな顔をしているぞ。違う、クエストが考えていた以上に長いから情報として価値があると思っただけだ。わかったわかった今度会う時が楽しみです。 Here, raise this Tamagotchi, motherfucker. Alright, I think you probably... いらっしゃい。また来てくれ。いらっしゃい。Wily male.またのご来店。It wouldn't be worth buying armor until I actually had enough stuff to properly upgrade it. Okay then. It's like...Asana. Hey, Chocolate Rain! Yeah!
なあ。Well, anyway, I'll catch you guys next time. Adios.